山賊祭りです。これはもう恒例の大会ですし、このチラシに、書いてある通りのいろんなイベントが開催される予定です。で、特にこの山賊祭りは数年前から姉妹都市の皆さんが来て出展をしていただいているということで、今年も沖縄の名護、あるいは宮古、北海道の滝川、こういったところから来ていただいて出展をいただくということでございます。これですが、紅葉祭りということで、17、18、やります。で、ここにウォーキングコースありますけども、玄武岩のコースと七滝のコースと県民の森七滝、こう持ち回りで阿代松尾とこう回ってきたんですけども、今年は西根ということで、今年より舞台発表を音楽部門と芸能部門2日間ということで、吹奏楽とか合唱はと芸能部門、日舞、郷土芸能、こういったものを分けてやるっていうことです。